春 TP チャンネルのトランペット奏者佐々木春です。よろしくお願いします。今回は5つの大切な音マリについてお話ししていきたいと思います。音なんとか音なんとかってすごいたくさん言葉があるんですけども、皆さん何を思い浮かびますかね。ちょっとそれを考えながら今回の動画を見ていってください。それでは本編いきましょう。音丸、音丸、何か浮かびましたか？5つです。結構、それもいいねっていうのは講習会とかやらせてもらうと出てくるんですけれども、まず1つ目、音量です。音量。はい。楽譜にはフォルテとかピアノとかメゾピアノ、メゾフォルテ、あとはクレッシェンド、デクレッシェンド、たくさん音量を操作する記号が書いてあると思うんですけれども、それをどういうふうに演奏するかっていうところはすごくですね、聴き側、聴き手にとっては大事なポイントだと思います。ただ誤解してほしくないのは、フォルテって書いてるから音量を大きくバーって吹きましょうとか、ピアノって書いてるからもうとにかく小さく小さくって考えないでほしいですよね。イタリア語だったらフォルテだったら強いっていう意味はありますし、ピアノだったらそんな小さくじゃなくて弱いとかっていう、そのいろんな意味があります。だからそのフォルテの中にはどういうフォルテを支持しているのか、どういうフォルテを求めているのかっていうのをしっかりと考えながら吹いてほしいなと思います。例えばすごく滑らかなメロディの時に、ピアノからフォルテっていうのがあったとします。最初はピアノ、メゾピアノぐらいから少し柔らかめの音を意識して、ララリロって言った時にフォルテに行ったんですけれども、ただ力強いだけじゃなかったと思うんですよね。音の深みとか、このメロディーに込められる思いとか、ただの大きさだけじゃないっていうところを、この音量っていうところでも意識して吹いてほしいなと思います。2つ目、音形です。音形っていうのは、アタック、コア、リリース。まずアタックっていうのはタンニングをして音の立ち上がりを出す、もしくはタンニングをせずとも音の立ち上がりを出す、この音の立ち上がりの部分を言います。アタック。コアっていうのは、音を出している時の、例えば伸びであったり響きであったり、まず音を出している。この部分をコアって言います。あとはリリース。音の処理ですね。どういうふうに音をリリースしていくのか。スパッと切るのか。だんだん減衰していくのか。これを3つ分けて、アタック、コア、リリース。ひっくるめて音形。例えば、アタックがはっきり強いと、はっきりとした音が出ます。弱いと、今アタックしてません、タンニングすると、こんな感じになります。どういう音の、立ち上がり、アタックで入んなきゃいけないのか。次、コア、伸びてる時の音、これが直線的なのか、こういうアーチ状なのか、そういうコントロールも音形の一つになります。
ただコアの部分の音の形、こうなのか、逆に、なのか、飛ばすような感じなのか、掘るような感じなのか、いろんなこの音形も変化させられると思うんですね。このコアの部分の変形によってニュアンスを出すっていう時もあります。これがコアです。3つ目、リリース。この音が減衰して消える瞬間です。もしくは、消えるのか。どの音形を求められているのかっていうのをよく分かって吹くことです。アタックだから強く、スタッカートだから短く、フォルテだから大きく強く、わーみたいな感じの音形には絶対にしないでください。音形ってこれ結構曲に影響します。3つ目、音程です。これは吹奏楽、何人か一緒に演奏する吹奏楽、もしくは室内楽、アンサンブルももちろんそうなんですけれども、それぞれが例えば伸ばしている時に、担当する主音、第1音、3音、5音っていうのがあるんですけれども、その1音の時の役割、3音の時の音程の役割、5音の時の役割、それぞれちょっと意識しなきゃいけないところ、特に3音なんですけれども、少し低めに取るよとか、小3度の時は少し低めに取るよ、単3度の時は少し上げるよとか、いろいろあると思うんですけれども、それももちろん大切な音程のお話。けど、曲をやる上で、根本的な音程の話をすると、ソルフェージュ能力、ソルフェージュっていうのは音感ということなんですけれども、音感を頭の中に次の音程はこういうふうに吹くよ、次の音程はこうだよっていうのをイメージして吹くのと吹かないのと、聞こえ方はこれまた違ってきます。ちょっと意識しないで吹いてみます。意識して吹かないと音程もあるし、すごい安定して聞こえない。ちょっと意識して吹いてみます。ちょっと意識して吹くと全然聞こえ方が違ってきます。説得力も変わってきますので、ソルフェージュ力、音程、音感、そうですね、そのあたりも意識しながら吹いてみてほしいと思います。4つ目、音質です。音の質に関してですけれども、音質、英語にするとクオリティなんですけども、音の質、クオリティですね。吹いてる音が例えばすごいノイズだったりとか、わざとノイズ出す場合もありますけれども、そういうノイズではなくて、単純にノイズな音が出てしまうとか、歯を閉じないようにしましょうとか、唇を閉じないようにしましょう、こういう感じの音になっちゃう。これは音のクオリティがそんなに高いとは言えないと思うんですよね。今出してる音のクオリティを高く保つ、ノイズじゃないように、音のクオリティを上げていきましょう、求めていきましょうっていうところですね。これが音質になります。最後、これすごく僕大事だと思うんですけれども、音色です。よく聞くと思うんですよね。音丸ってなった時に一番聞くことじゃないかなと思うんですよね。音色、これ指導現場だと音色をよくしなさい、もっと音色よくって言うんですけども、それは多分ね、僕クオリティの話なんじゃないかなと思うんですよね。音質をよく吹きましょう、音の質をもっと上げようよっていう話だと思うんですけども、音色って何か、音の色ですよね。音色、音の色、だから自分は今何色のサウンドを出したいのか、もっと掘り下げると、今自分がどこにいる曲なのか、
で周りに何が見えるのか、登場人物は誰なのか、気温はどうなのか、それを共有して演奏しましょうっていう話です。以前秋田の小学校に行って、小学校3年生の後期だったと思います、本当にあの体験入部みたいな感じの時に講習させてもらったんですけれども、その時に僕この5つの音丸の話をしてたんですけれども、その時に例え話で戦っていう曲があったとします。戦です、戦いの戦ね、戦、戦っていう曲があったとしたら、どういう、ね、色を想像しますか、どういう場面を想像しますかっていう質問を僕はみんなにして、白、煙、まあ、灰色、煙、あとは戦ってる戦、着てる鎧の紫とか藍色とか草の緑とか、赤とか茶色、地面茶色とか、あと剣の銀色とか、あとはなんか冠の金とか、いろんな色が出てきてくれました。ただその小学校3年生後期の女の子は水色って言ったんです。水色、なんかすごいこうお花畑、なんか水玉みたいな感じをイメージしてんのかなと、なんか随分幸せだなと思ったんですけれども、え、なんで水色なのって聞いたんですね。そしたらその人は涙って言ったんですよね。涙ですよ、想像できました今。涙って言われた時に、あ、そういう目線の人もいるんだと思ったんですね。戦ってやっぱ戦うっていうイメージがあるから、もう自分が第一線でこう戦っているイメージがやっぱり強く出てくるんですけれども、その子に関しては、まあ、第三者目線か何か分かんないですよね。自分のこう大切な家族が戦ってて涙を流しているのかどうか分からないですけれども、そのいろんな立場から見ていろんな感情がそれぞれあるじゃないですか。それぞれのそれぞれの感覚でせーのって言って音出した時に音色って揃うと思いますか？これ絶対揃わないですよね。だって泣いてる人がいるんだもん、命がけで戦ってる人がいるんだもん、スピード感も全然違うよね、息の使い方も絶対変わってきますよね。そういう人たちが同じ曲をドンってやった時に、同じ場面で音を出した時に揃うかって言われたら僕は絶対揃わないと思うんですよね。だからこの曲のこの場面は今こういう場面だと思うんだよね、でもいいんです、想像でもいいんです。その情報をぜひみんなで共有をして、ここはこういうふうに表現しよう、こういう場面で登場人物がこういうふうな人がいるから、想像で構わないです。ぜひ音色を揃えるっていうのは感覚ではなくて人とのコミュニケーションで構築していってほしいと思います。はい、今日は、5つの大切な音丸でね、やっていきました。1つ目、音量です。音量。2つ目、音形です。またここはリリースやりましたね。音程、いろんな役割があるよという話させてもらいました。音質、音のクオリティです。音のクオリティ、ノイズが入っていませんか、しっかりと、いい音で吹けていますか。最後5つ目、音色です。音の色、今自分がどこにいる場面なのか、どういう周りに何が見えているのかっていうのを人と人とでコミュニケーションをとってしっかりと共有させましょうっていう話をしました。少人数の場合は自分の中でしっかりとストーリーを持って、ここはこういうふうに表現したい、こういうふうに演奏したいっていう場面をしっかりとイメージをして、演奏していきましょうというお話をさせていただきました。今日は5つの大切な音丸について、説明させていただきました。もし、質問等あったらぜひコメント欄の方でいただければなと思いますし、グッドボタン、チャンネル登録、していただければなと思いますので、ぜひ、今後も動画をたくさん見ていただいて、たくさんフィードバックしていただければと思います。自分が持っている、知識をですね、出し惜しみせず全部、さらけ出していきたいと思いますので、ぜひ今後ともよろしくお願いします。それではまた。